ちゃんと進んでくれています。プリミティアプレイヤーエールです。今回はスノーモービルを作ってみようと思います。以前にも作りましたが、モーターとエンジンをうまく使って、さらに実用的な乗り物にしたいので、うまくできたら、チャンネル登録してもらえると嬉しいです。それでは作っていきましょう。こちらの氷は温度が1度になると小さくなって外れてしまうので、そうならないようにエンジンとモーターを組み合わせてエンジンの軸を時計回りに回すことでエンジンの温度を下げて保冷しようというわけですね。モーターに温度が伝わらないように耐熱性の高い石を挟んでいます。バッテリー1本でモーターを回すだけで、この世界の最低温度、マイナス273度まで下げることができました。これなら氷も維持できそうです。早速操縦席を取り付けて、エンジンに氷の棒を追加しました。でもこれだけでは、前に進むための推進力がないので、別のモーターで二重反転プロペラを回して前に進めるようにしましょう。プロペラの軸はスピードを重視してヘリコプターより深めの45度くらいの角度にしておきました。こちらを取り付けたら保冷用の回路と推進用の回路を別にして3つの接点に切り替えられるロータリースイッチを使って保冷だけ、保冷と推進、オフの3パターンに切り替えられるようにしました。とりあえず、保冷だけの回路にして、氷を冷却できるか、試してみましょう。エンジン本体の方は、マイナス273度になっていますが、そこにつけた氷の方は、全く温度が下がっていません。やはりこの世界は熱が伝わるのが超遅いみたいです。それでもとりあえずこのまま乗れるか確認しておきましょう。操縦席に乗ってプロペラを回すと、おっと、やってしまいました。モーター本体側のプロペラの角度が逆方向です。これでは進みませんね。プロペラの角度を修正しましょう。気を取り直して、もう一度乗ってみると、プロペラの推進力で進んでくれています。そんなに速くはないですが、そのおかげで壊れにくいみたいです。でも、左右のコントロールが効かないので、石にぶつかって壊れますし、そのまま山を滑り落ちていって、海の中に落ちてしまいました。ここで空力で方向をコントロールできるように、草を10枚組み合わせた翼を左右に取り付けました。この状態でもう一度乗ってみると、翼のおかげでスノーモービルをコントロールして障害物を避けながら進むことができています。気温が低くて氷が溶けない場所を抜け出して、暖かいところに出てきたので、ここで保冷だけのモードにして、氷が溶けないか、確認してみましょう。しばらく見ていると、ここで氷が溶けて、外れてしまいました。やはりこの仕組みだと、氷をうまく冷却できないみたいです。そこで、パンを焼く人力オーブンの時に使った細い古代の合金の棒を大量に組み合わせたものを氷との間に挟むことで熱伝導が速くなるようにしてみましょう。エンジンの幅に大体合わせて36本の古代の合金の棒を使いました。早速モーターを回して冷却してみると、あれ？エンジンの温度がマイナス5度から下がってくれません。
そのまましばらく待っても、マイナス6度になったくらいで、そこに繋がっている氷の温度には、全く変化がありませんでした。大量の古代の合金の棒が、空気中の熱をエンジンに伝えて、エンジンが冷えにくくなっているみたいです。古代の合金の棒の数を減らしても、エンジンと氷の温度は、ほとんど変わってくれません。そこで、氷の温度が変化しやすいように、氷を細く切って、体積を小さくしましょう。そうすると、エンジン側の温度はマイナス8度、氷の温度はマイナス5度と、少しは温度が伝わっているみたいです。そこで、古代の合金の棒の数を、さらに減らすことで、エンジン側の温度は低くなっていきますが、氷の温度の方は、ほとんど変化しません。そこで、古代の合金を外して、エンジンに直接つけると、エンジンの温度がぐんぐん下がって、氷の方も、マイナス7度まで下がってくれました。ちなみに、エンジンの温度が、マイナス273度まで下がるかは、ベアリングの起源が関係しているみたいなので、うまく温度が下がらないときは、マイナス80度くらいで止まるみたいです。それから、山を降りて溶けないか検証しようとしていますが、暖かい海に浸かると、一瞬で氷が溶けてしまうので、滑りをしないように、暖かいところまで、私が持って運んでいった後、氷が溶けないか、確認してみると、よし！エンジンがマイナス273度まで冷たくなった。当たりの時だったので、氷の温度もマイナス20度と、全く溶けないくらいまで、低くなってくれました。冷却成功ですね。でも、スイッチ部分が壊れやすかったので、冷却用の回路と、推進用の回路を一緒にして、壊れにくくしたら、その分バッテリーを増やして、出力を上げました。しかし、この状態で山を降りて、暖かい場所に行くと、氷が溶けてしまいました。エンジンがあまり冷えない、外れ会だったみたいです。そこで、エンジンがマイナス273度まで、下がらない時でも、氷を維持できるように、冷却用のエンジンを、2つに増やしてみました。この状態で、冷却水量をテストしてみると、マイナス273度まで下がらないパターンを引いても、氷の温度を下げてくれていました。でもまだ冷却水量が足りないのか、暖かいところまで移動すると、勝手に溶けてしまいます。そこで、先ほど外していた古代の合金の棒をもう一度まとめてくっつけて冷却性能を見てみるとエンジン一つの時よりパワーアップしているみたいです。この状態でスノーモービルに乗ってみるとちゃんと進んでくれています。そのまま暖かいところに行っても勝手に氷が外れることもなく進み続けてくれました。でも海に入ると一瞬で溶けます。もう少し出力も欲しかったので、ドローンを4つつけて、再び乗ってみると、さっきより速くなっています。そのまま暖かいところまで進んでいって、おっと、ここで氷が片方取れました。スライムにも襲われましたが、気にせず残った氷の温度を測ってみると、マイナス7度からさらに下がっていてくれています。エンジンの温度もマイナス21度と当たりの時ではなかったので、これでようやく氷の溶けないスノーモービルの完成です。
逆に、エンジンを2つつけて、抵抗が増えたせいか、マイナス273度になる、当たりのモードには、なってくれませんでした。ちなみに私の視点だと、こんな感じです。スイッチを保冷モードにして、少しエンジンを冷やした後、さらにスイッチを動かして、前に進んでいきましょう。坂道で加速しますが、プロペラの抵抗のおかげか、そこまで速くはないので、壊れにくいです。でも、翼の部分が壊れると、プロペラも壊れて、止まってしまいました。せっかくなので、氷の温度を測ってみると、マイナス10度になっていて、さらに下がり続けていました。左右の温度差はありますが、冷却は問題ないみたいです。それでは最後は、こちらのスノーモービルに乗って、行けるところまで行ってみましょう。最初は、山を滑り落ちて、海に入りましたが、冷たい海だったおかげで、氷は残りました。でもそんなに遠くに行けなかったので、もう一度やり直して、横に滑り落ちないように、慎重に山を下っていきましょう。今度は、暖かい陸地に進んで、それなりの距離を移動することができましたが、最後は海に浸かって止まってしまいました。ちょうどいいので、ここをゴールとしましょう。それでは、たくさん雪山を滑りまくって、お腹も空いてきたので、スライムを捕まえてきて、燃やしてしまいましょう。燃えるものを集めてきて、火をつけます。いい感じに燃えていますね。よし、スライムも食べ頃になったので、食べてしまいましょう。もちろん、今回頑張ってくれた、スノーモービルさんにも、お裾分けしてあげます。はい、どうぞ。今回の動画はここまでです。面白かったと思ったら、チャンネル登録、高評価をしていただけると嬉しいです。リクエストなど、コメントもお待ちしていますね。それでは皆さん、まー